これから始まるのは、人食いじじいの物語、第4章の総語り。沈黙も共有も、この世界は拒まない。人食いじじい第4章銀狼。原作語り春美月。月が淡くほろろほろ光を夜ににじませる。口笛を吹いてはいけないよ。狼が頂に現れよう。山の頂に現れよう。時は少し遡り、五郎太の祖父、三郎がまだ生きていた頃と少々重なる。村での変わり者の役をいつの間にか背負っていた少年、銀太。昔から引っ込み思案というよりも、無口で愛想のない変わった少年だった。五郎太より2つばかり年上だ。人を頼ることもせず、人と関わることに関心を持たない、そんな少年だった。村人さえも時に存在をうっかり忘れてしまうほど影の薄い子供らしくない子供だった。朝早く銀太のもとへ五郎太が息せき切ってやってきた。三郎が倒れたとのことだった。母親に言いつけられ、村人全員に知らせていたようだ。さらに知らせを受けた何人かは自主的に他の村へと急ぎかけていった。それほど三郎の存在はこの村にとっても他の村にとっても大きかった。銀太自身、三郎には不思議な感情が湧き起こることがしばしばあった。五郎太と違い、銀太には本当の父親が生きていて、一緒に暮らしているというのに、三郎に対してまるで父のような、いや、それ以上の温かさを感じていたのだ。銀太は畑仕事をしていた両親に、三郎さんが倒れた、と口数少なく知らせると、飛ぶように五郎太の家とは正反対の方向へと走り出した。大きな山の畝がいくつも見えていた。季節は春も間もなく終わる夏の一歩手前。何か見舞いの手土産となるものがあればいいのだが、彼を元気づけられる何かがあれば。銀太は走った。記憶の糸をたどりながら。まだほんの幼子だった頃、流行り病の熱にうなされ、呼吸も困難だった時、三郎が何か木の実を食べさせたことがあった。甘酸っぱく少し渋みがあった。次の日には不思議なことに全快していた。まるであの病が幻だったかのように。あの実があれば、もしかすれば三郎さんも元気になるかもしれない。そんな思いが銀太を走らせた。しかし、記憶の中では三郎がその実を持ってきたのは冬も冬。雪があたりを沈めてしまうような厳しい冬場だった。
冬に実るものならば、果たしてこの春と夏の合間にも奇跡を分けてくれるものだろうか。銀太はひたすら山をさまよい歩いた。まだ肌寒さが残るものの、銀太はすでに汗だくになっていた。ぼさぼさと絡み合った髪が額に、首にべったりと張り付いていた。喉が渇いたな。苦しいほどに息を荒げ、銀太の喉が水を欲していることに気づかないわけにはいかなかった。近くに湧き水など出ていないだろうか。そう思った銀太は、みちみち帰り道がわかるようにと木に傷をつけながら岩肌がむき出しになっている場所を探した。しかし残念なことに水が流れるところはなかった。代わりに何か動物の鳴き声がすることに気がついた。なんだろう。そう思って銀太は声のする方へと足を進めた。すぐ近くにあった岩と岩のくぼみに狼の子供が挟まっていた。泣いていたのはこの子だ。上半身だけが引っかかり、這い上がれないでいるようだった。銀太が慌てて引っ張り上げると、小狼の腹部から両足の足先まで血だらけだった。どうやら引っかかっていた腹部と背中に傷を負っているようだ。銀太は負傷の小狼を連れ帰って村医者の勝則に見てもらおうかとも思ったが、そんなお金はどこにも持っていなかった。勝則ならきっと無償で見てくれることだろうが、子犬ならぬ小狼というのが厄介だった。誰かに見つかってしまえば、きっと殺されてしまう。銀太は知っていた。狼は成長して大きくなると、やがて人を襲うようになることを。だから、たとえ小さな子供であろうと、狼は殺しておく必要がある。しかし銀太には、怪我をして弱っている小さな狼を見捨てることなどできなかった。銀太はおろおろしながら腰紐をほどいて小狼の傷に巻いた。すると小狼は何かを訴えるような目で銀太を見つめた。銀太はその目に吸い込まれるような気がした。銀色、いや、銀色。まるで満月のようにきれいな色をしていた。銀太はその場にあぐらをかき、その上に小狼を抱いた。骨が折れているかもしれない。そう思って巻いた腰紐の上から小狼の傷に触れた。ぐわお！突然、小狼は銀太の手を噛みつこうとした。牙をむき威嚇している。うわ、銀太はとっさに手を引っ込めた。小狼に骨が折れているか調べるだけだと言いたかったのに、普段無口なだけにうまく言葉が出てこなかった。銀太が戸惑っていると、その様子をじっと伺っていた小狼は、銀太の気持ちが分かったのか、ぷいっとそっぽを向き、銀太の足に顎を乗せた。銀太は思案した後、
もう一度そっと小狼の傷に触れた。小狼は目だけでちらちらと銀太の表情を伺うだけで、もう威嚇することはなかった。小狼の体はきれいな灰銀の毛が血でべっとりと染まっていた。銀太はごくりと喉を鳴らすと、少し震える手で傷を撫でた。ひどい傷ではあったが、素人目に見て骨は折れていないように見えた。ただ、ひびが入っている可能性はあった。銀太はそのまま手をずらし、小狼の足先まで触れようとした。すると、小狼がひんひんと声を漏らした。ここ、痛い？銀太はあまり力が入らない程度に子細に足を調べた。足の方は重症な腹部とは違って大した出血をしていなかったが、どうやら折れているようだった。足先が少し妙な方向へ向いている。転落した時に後ろ足から岩にぶつけたのだろう。おそらくはその時の衝撃があったために腹部の方は骨が無事だったのだろう。銀太は足の方も心配だったが、それ以上に腹部の傷をきれいな水で洗い流す必要があると思い、少し山を下ることにした。小狼を抱いたまま山を下るのは、同じくまだ子供の銀太には難儀だった。足元の木の根につかまり、何度転びそうになったことか。その度に銀太は、小狼の傷に負担がかからなかっただろうかとヒヤヒヤした。なんとかふもとまで来たところで、銀太は人に見つからないように川上へ、村とは反対の方向へと歩いた。やがて山々の渓谷から流れ落ちた水が合流し、たたえられた場所があった。そこから溢れるようにして村の方へと川が続いていたのだ。まるで銀太が小狼をかくまうのを待っていたかのように、そこは草木が覆い隠すおあつらえの場所だった。銀太の心は躍った。ここなら誰にも見つからない。小狼を草の上に下ろすと、傷口に巻いていた腰紐をそっとほどいた。血だらけになった腰紐を水につけてよく洗い、たっぷりと水気を含ませて小狼の傷を拭いた。すると小狼が水気を含んだ腰紐をペロペロと舐め出した。あ、銀太は小狼が水を飲みたいのだと思い、両手でたっぷりと水をすくった。小狼の鼻面に近づけると、巧みに舌を使い、瞬く間に水を飲んだ。銀太は小狼が満足するまで何度も何度も水をすくった。小狼の喉が潤うと、今度は銀太自身も水をたっぷりと飲んだ。口の端を袖で拭くと、再び腰紐で小狼の傷口を拭き始めた。お前、落っこちたのか？バカだな。家族はどうした？口下手な銀太は心の中で語りかけた。銀太の心の中の声に
小狼が答えることはもちろんなかったが、そのつぶらな瞳を見ていると、まるで銀太の心を理解しているように寂しげに見つめ返した。銀太が小狼を愛しそうに見つめていると、小狼の耳がピクリと動いた。耳が音をかき集めているようだった。耳が向いている方向へと視線をやると、村医者の勝則が腰にひょうたんをぶら下げてひょっこりと現れた。おやおや、銀太か。なんぞ。狼の子かえ？勝則は銀太と小狼を交互に見交わし、小狼が怪我をしていることに気づくと、急に老人とは思えないほどの機敏な動きで駆け寄った。どれ、ちと見せてみんさい。勝則がそう言うと、銀太は立ち上がって場所を譲った。おう、傷口を洗っておったのだな。いい子だ。うん。小狼は首だけを持ち上げ、勝則の匂いをふんふん嗅いだ。何、心配するでない。わしは医者だ。怪げそうな表情で見上げる小狼に、勝則は邪魔だと言わんばかりに頭を下げさせた。足が。銀太は小狼の足を指さした。どれどれ。折れておるのか。勝則は一通り小狼の様子を見ると、腰に巻きつけていたひょうたんに水を汲んだ。このことは。銀太がボソボソと言うと、勝則は、と振り返り、にっかりと笑った。なに、大丈夫。わしも医者の端くれよ。たとえ狼の子といえど、怪我をしている者を目の前にして見捨てるわけにはいかんて。まあ、村の者に見つかればすぐに殺されるじゃろうから、傷が治るまで見つからぬようにせいよ。ここなら誰にも見つからんじゃろうがな。来るのはわしか三郎くらいだからな。勝則は水を汲んだひょうたんにきゅっと蓋をした。わしはこれから三郎のところへこの水を持っていかねばならん。この辺では山の湧き水が一番きれいだからの。あのアホもそろそろ年だからな。まったく無理ばかりしおるわい。後で道具を持ってここへ来よう。そうすれば小狼にも十分な治療もできるじゃろう。勝則はよくしゃべる老人だったが、他人の秘密をペラペラとしゃべることはなかった。銀太はほっとため息をついた。そして自分がなぜ山に入ったのかを思い出した。三郎さんが、倒れたって聞いて。銀太が心配そうな目を勝則に向けた。今日のところは大丈夫じゃ。すぐ元気を取り戻して起き上がろうとしたくらいでの。まったく自分の体のことをよく考えろと言いたいわい。わしが三郎のところへ戻るまでちゃんと寝ててくれとるかどうか、
そっちの方がよっぽど心配じゃよ。そう言って、勝則はカラカラと笑って村へと戻っていった。勝則は村で三大老人と言われる中の一人だった。村長をはじめ、三郎、勝則は村では大きな存在であると同時によく酒を酌み交わす仲だった。三郎も勝則もどちらも他の人とは違って何かを卓越したような考え方を持つ老人だった。ただ、村長の方はというと、ただ面白いに尽きる。銀太は時々どうして村長が村長になったのかと疑問に思うほどだった。よっぽどこの勝則か三郎の方が長老という座をいただくに等しい存在だと思っていた。銀太は勝則が戻ってくるまで小狼を安心させようと撫で続けた。そうこうするうちに耳の裏をかくと気持ちいいことや鼻面を指先で撫で続ければ眠ってしまうことに気づいた。目を閉じた小狼を見て銀太はそっと寝かせておいてやろうと思い手を止めた。しかし銀太が手を止めると同時に小狼はパチリと目を開けて銀太の顔を覗き込むのだった。銀太は全身から嬉しさがこみ上げる感覚を味わった。再び優しく撫でてやると、小狼はまたゆっくりとまぶたを閉じていった。やがて勝則が治療道具をひとまとめに抱えて戻ってきた。それを草の上に下ろすと、勝則は出血のひどかった腹と背中から治療を始めた。おっと、先に言うておくがの、治療が終われば、この小狼を放っておくことを約束しなさい。自然の断りに従わねばならぬからな。今は満足に自分の獲物も仕留められんだろうが、これを乗り越えねば、たとえ傷が癒えようとも、この小狼は死ぬ。山に住む者たちは皆、自分の力で餌を得る。先の家にいる花とは違ってな。だからどんなに弱っていようと、この小狼が生きようとするならば、手助けできるのはここまでじゃ。わかるかね？勝則の真剣な面持ちに銀太はうなずかざるを得なかった。よし、いい子だ。勝則は満足げに笑い、どっかりとあぐらをかいた。銀太は勝則が言った言葉を何度も何度も頭の中で反芻しながら自分に言い聞かせた。治療が終わるまでに心構えを。銀太はすでに小狼から離れられないほどに情が移っていた。それと、わしが治療しとる間、狼の体と頭を押さえてやってくれんかね。そうしないと、痛がって満足に治療させてもらえんだろうからな。おう、牙には注意しろよ。わかっておると思うが、狼に噛まれたらお前さん、頭をやられて狂い、鬼のように凶暴となって、最後は自分が誰かもわからないまま死んでしまうこともあるからの。銀太は言われた通りに
噛まれないように注意しながら頭と体を押さえた。勝則は薬草を取り出すと、なんたらかんたらと上機嫌に薬草を褒めたたえ始めた。これじゃこれ。これを見たまえ。叱る村から行商人が届けてくれよる薬草じゃ。ほんによく効く薬草での。煎じて飲むもよし、すりつぶして傷に当てるもよしの素晴らしい一品じゃ。そのうちに行商人にこれを栽培しておる娘さんのところへ案内してもらおうと思っておるんじゃ。いろいろと話を伺いとうての。勝則は一人でペラペラと喋りながらも手際よく治療していった。銀太は興味津々に勝則の手元をじっと見ながら、勝則のおしゃべりもしっかりと聞いていた。こりゃ縫わねばならんな。針と糸はどこに置いたかな？そういえば先ほどお前さんの母親が探しておったぞ。心配するといかんでな。わしの使いに出てもらっておると言っておいたからな。戻ったらそう話を合わせておくれ。でないと、わしがお前さんの母親に嘘つきだと叱られてしまうからな。はっは、頼んだぞ。勝則は針と糸を消毒し、傷口を縫いながらも、まだまだおしゃべりを続けた。その下では、小狼が痛みにうなっていた。縫えたら薬草じゃの。これをこうすりつぶしてっと。それにしても眠いわい。村長のところの頭がな。ほれ、村長の鶏じゃ。あれがもう朝っぱらからうるさくての。ただでさえ鶏の鳴き声はうるさいのに、今朝はまたやたらと大きな声で鳴くもんで、なんだなんだと起きてみると、柵を抜け出してわしの家に忍び込んでおったわ。そりゃ耳元で騒がれりゃうるさくてかなわぬはずじゃな。一体どこから入ったのか、わしも村長も頭を抱えたよ。腹部と背中の傷の手当てが終わり、勝則は包帯を取り出し巻いていった。よしよし、傷が治る頃には自然と取れるようにしておこうかの。うまくいけばいいが、ダメならダメで、こやつが自分で引きちぎるだろう。ほっほ。よし、できた。次は足じゃな。それはそうとお前さん、さっきからずっと見ておるようだが、どうだ、医療に興味があるかね？銀太は突然話を振られ、驚いて勝則を見上げた。はっは、多くのことに興味を持つことはいいことじゃ。若いうちから些細なことでも学んでいけば、いずれ自分のためになろう。もちろん自分だけでなく、周りのためにもなるさな。はっは。さて、足の方だがな。骨がきれいにくっつくようにしておかんとな。興味があるならよく見ておれよ。銀太は再び勝則の手元に視線を落とした。三郎のやつなんかな。昔は村一番のやんちゃ坊主でな。はっは、五郎太にそっくりなやつだったわい。まさに無鉄砲。しかしな、
三郎の親父さんが亡くなった頃、奴は家を飛び出しての、いくら探してもどこにも見当たらん時があった。皆が心配していたというのに、奴はひょっこりと戻ってきた。飛び出した時とは打って変わってすがすがしい顔をしておったよ。一体何があったのやら。いくら聞いても奴は思い出せんの一点張りじゃ。ちっとぐらい教えてくれても。おう、話がそれてしまったわい。まあ、その頃からじゃな。急にしっかりとしてきだしてな。あやつは何にでも興味を示し、いろんなことを学んでいった。今ではこの村だけにとどまらず、他の村からも頼りにされる存在となった。まあ、無鉄砲さは今でも変わらんがな。はっは。よし、できた。最後の一巻き。勝則は小狼の足にも包帯を巻き終わった。小狼はあまりもの痛さに興奮し、まだうなり続けていた。おう、わしはもう行かねば。実は先ほど、急病人がおると言われての。これから急いで隣村まで行かねばならん。老体には応えるわい。小狼はまだ興奮しておるようじゃの。落ち着くまでそのまま押さえておいた方がいいじゃろう。手を離した瞬間に噛まれてしまっては、お前さんの方が死んでしまうからの。気をつけるんだぞ。小狼が落ち着いたら、もうあとは放っておくことじゃ。約束だからな。何、足を折っていようとも、残る足が3本あれば十分動ける。わかっておるな。怪我の手当てをしておいて言うのもなんだが、小狼とて危険な存在。本来ならば殺さねばならんのじゃから。いいか、じきに興奮も冷める。そうなったら、もう村へ戻って、この小狼のことは忘れるんじゃぞ。勝則はいそいそと道具をかき集め、何度も銀太に念押しした。銀太を一人残すことに抵抗はあったものの、急いで隣村の急病人を見に行かなくてはならない。勝則は一抹の不安を残して去っていった。銀太は少しの間、小狼を押さえつけていたが、それほど時を要さずに小狼の興奮は冷めていった。銀太が少しだけ手の力を緩めても、小狼は噛みつく素振りを見せないでいた。銀太がついに手を離すと、小狼は首を持ち上げ、噛みつく代わりにペロリと銀太の手を舐めた。それが銀太の決心を鈍らせる。銀太はかぶりを振って立ち上がった。もう大丈夫。僕、行かなくちゃ。小狼は銀太を見上げて首をかしげた。銀太の言葉の意味を理解しようとしているのか、耳がピクピク動いた。元気で。銀太はそう言うと、疾風のように駆け出した。背後で小狼が寂しげに泣いた。銀太は思わず足を止めた。振り返ってはいけない。
人と狼、共に歩むことはできないのだから。小狼が銀太を呼んでいる。銀太にはその声が行かないで、そう言っているように聞こえた。ふと、バシャンと水が跳ねる音がした。まさか。銀太は振り返って小狼のもとへと駆け戻った。バシャバシャと激しい音が大きくなる。銀太が垂れ下がる木の枝を持ち上げると、水の中で小狼が不器用にもがいているのが目に入った。小狼は銀太の姿を見つけると、溺れそうになりながらも銀太から目をそらさず、ただただ近寄ろうと必死になっていた。その光景に銀太は自分の心臓が凍りつくのを覚えた。慌てて駆け寄り、小狼を水の中から引き上げた。銀太の腕の中で小狼は苦しそうに水を吐き出した。銀太はおろおろしながら腰を下ろし、ずぶ濡れになった小狼の背中を撫でてやった。やっと呼吸が楽になると、小狼は銀太の手を何度も何度も舐めた。そうだよ。お前は人を噛んだりなんかしないよな。銀太がつぶやくと、小狼はその手を舐めるのをやめ、銀太の目をまっすぐに見つめた。その美しい目に銀太は心を決めた。いいよ。友達になろう。もう、お前は一人ぼっちじゃない。銀太のつぶやく声は、真上に登り詰めた真昼の太陽よりも暖かく、小狼の耳に届いた。名前、そうだ、銀。綺麗な灰銀の毛並みをしているし、どうかな、安易かな。小狼は耳をピクピクさせると、銀太の顔をペロリと舐めた。はは、よかった。僕、銀太。同じ名前。きっと、いい友達になれるよ。頭を撫でながら銀太が言うと、銀はもう一度銀太の顔をペロリと舐めた。銀太は小狼を連れて場所を移動することにした。この場所は勝則に知られている。銀をかくまうには誰にも見つからない場所にしなければ。銀太は最初に小狼を見つけた岩場に向かった。できれば傷が治ったら小狼が自分で抜け出せる穴に隠したかった。小狼を見つけたところから少し離れたところにおあつらえ向きな小さな洞があった。手前には岩や茂みがあふれていて、普通に歩いていれば誰にも見つからないであろう絶好の洞だった。銀太は小狼を地面に下ろすと、洞の中を仔細に調べてみた。うまく岩と岩の隙間にできた空洞のようで、雨がたまる心配も崩れる心配もなさそうだ。少し気になったのが、中に小狼を寝かせれば岩の隙間に挟まれてしまいそうだということだったが、それは小石を集めて敷き詰めれば
解決できそうだった。早速銀太は洞から出ると小石を集め始めた。角張った小石はそこに詰め、長年にわたり角が削られた滑らかな小石は上の方に敷き詰めていった。その様子を小狼はただじっと寝そべったまま見ていた。うまい具合に小石を敷き詰め終わった銀太は、そっと銀を抱いて中に寝かせた。銀はふんふんと小鼻を鳴らせてあたりの匂いを嗅いだが、どうやら問題は見つからなかった様子で、おとなしくそこに収まった。また明日来るから。そう言って銀太は少し銀の頭を撫でてやってそこを離れた。今度は銀もおとなしくそこにとどまった。名残惜しそうに何度も振り返りながら銀太はゆっくりと足を進めた。不思議だ。あいつは人間の言葉がわかるのだろうか。気持ちが伝わるっていうのはこういうことなのかな。そう思いながら銀太は山を降りた。家に帰り着くと母親が冷たい目で銀太を見つめた。銀太、あんたどこに行っていたの？こんな大変な時に。喉に引っかかったため息でも吐き出すかのように、母親は重々しくつぶやいた。銀太は家の中でも相変わらずの口下手で、言葉を形にしようとしても、言葉と声がぐるぐると行き違うだけで何も出てはこなかった。本当にどうしてこんなに無口な子になってしまったんだか。そう言い、母親ははっと短く息を吐き、同時に銀太から目をそらして、その日は一度も目を見なかった。次の日から銀太は毎日、狼のもとへと足を向けた。長い時間をかけて、わずかに実る山の恵みを分けてもらい、銀に与えていた。銀はそれをおとなしく食べていたが、それではダメなのだとすぐに銀太は悟った。7つほど太陽が巡った頃だった。夏がもう訪れるのだと感じさせる少し強い朝日が、あたりを彩りよく照らしていた。銀太は今日もまた一人でこそこそと山を目指した。山の斜面に足を踏み入れるとすぐに、額から首筋まで大粒の汗が流れ出した。腰に下げた竹筒からチャプチャプと銀太の足並みに揃えるように水音がする。銀太は銀のもとへ通うことになってからは、毎日のように竹筒に水を入れて持ち歩いていたのだ。喉が渇けばいつでも飲めるように、そして銀にも水を与えてやれるようにと。その竹筒を手に取り、少し水を飲もうかとも考えたが、銀太はもう少し頑張ってから飲むことにしようと決めた。銀を寝かせている洞までの道中で、銀太は木の実など全く見つからないことに気づいた。今が初夏ではなく秋ならばもっとたくさんのものがあったかもしれないのに。銀太はそう思って一つため息をついた。
洞にたどり着くと、待ちかねたかのように、銀は大きな目をくりっと向けて、尻尾をちぎれんばかりに振り回した。はは、落ち着けって。銀太はそんな小狼を優しく撫でてやった。小狼はまぶたを閉じてその手に頬ずりをした後、銀太の手をペロペロと必死に舐めた。ごめんな。食べさせてやれるものが何もなかったんだ。そう言って銀太は滝筒を取り、手のひらに流し込んだ。銀は一滴も逃すまいと精一杯のせわしさで水を口の中に舌で運んだ。その様子を見て銀太の胸は痛んだ。太陽は幾度落ちて幾度昇ったことだろうか。同じような日が続いた。もしかするとほんの2、3日だっただろうか。それとも7日だっただろうか。銀太にはとてつもなく長く感じた。狼の子はどんどん痩せ細り、やがて水を飲む元気さえなくなった。銀太の家には食べるものも少なく、くすねることが難しかった。やがて銀太は時々村のものを少しだけ拝借するようになった。鶏の卵を一つ、干し肉を一切れ。あまりに弱ったせいだろうか、銀はそれさえなかなか口にできずにいた。傷ついた体も不思議と治りが遅く感じた。銀太は焦っていた。どうしようもないほど怖かった。この小さな命が自分の無力さゆえに途絶えてしまうのではないかと。その日はよく眠れずに朝が来る前に起きてしまった。銀太はこっそり家の戸を開けて忍び足で抜け出した。薄暗い中、コココッと鳴く村長の庭先の鶏を見ると、今日も元気に卵を産んでいた。銀太は悪いことだと思いつつも、もうその手足を止めることはできなくなっていた。このままでは銀が死んでしまう。銀太は柵の間をすり抜けて小さな卵を一つ手に取った。何しとるか。突然、背後で人が叫んだ。銀太はビクッとなって大切な卵を取り落としてしまった。何もできない卵はただ地面に落ちることしかできずに儚くパシャッと割れてしまった。最近あちこちで食べ物がなくなってる言うて話しとったが、お前が犯人だったのか。声の主は牛飼いの吉蔵だった。驚きと怒りの交錯した目で、動揺した足取りで銀太を捕らえて腕をつかんだ。早朝の澄んだ空気が吉蔵の声を響かせた。数秒と経たずに家屋から人がパラパラと姿を現した。何事だ？どうしたの？おい、銀坊じゃないか。一体何事だ？村の人々は口々に疑問を含ませて吉蔵と銀太を注視した。いや、おい、まあなんだ。銀坊が村長の鶏の卵を取ってたでな。
吉蔵は一瞬ひるんだが、ついには引っ込みがつかない様子で話し始めた。ほれ、なんだ、最近、あちこちで食い物がなくなっとろうが。なあ、どうにも銀棒が取ってたようでな。吉蔵は思いのほか騒ぎが大きくなったことに少しひるみながら言った。銀太よ、盗まねばならないほど腹が減っていたのか？いやでも、そんなのみんな一緒だろう。腹いっぱいになることなんてなかなかないんじゃ。子供とて盗みはいかん。この村じゃそこまで罰はひどくはないが、場所によっては盗みは手を切り落とされるところだってあるぞ。集まった人々は口々に銀太に言い聞かせた。とにかく盗みは盗みだ。罰を与えねば。まだ子供だし、そこまでしなくても。いやいや、銀太は特別無口で何を考えているやら親にもわからんらしいて。子供のうちから罰は罰として与えておかんと、ろくな大人にならんぞ。村人がああだこうだと言っている間に、銀太の母が父と共に駆けてきた。その姿を見て、銀太は胃の底に冷たい石がぐっと落ちてきたかのような気がした。あんた、何やってんだい？バシ。銀太に駆け寄った勢いのまま、母は銀太の頬を打った。ちょっと待てや母さん。父親はぎょっとして母親を銀太から引き離した。しかし、母親の目はギラギラと血走っていた。何事かの？騒ぎの後ろから三郎が五郎太を後ろに引き連れてひょっこり顔を出した。いや、どうにも最近村でちょっとずつ食べ物がなくなってて、それがどうやら銀太が盗んでいたらしい。三郎の近くの村人が言った。すると、ふうふう息を荒げていた母親は突然うわっと泣き出した。何か言いなさいよ。みんなに謝りなさいよ。どうしていつも黙ったままなのよ。銀太は打たれた頬に手を添えてうつむいた。わかっていた。悪いことをしている。でも、こうしているうちにも銀が。まあ、もういいのではないか。銀太も今ので十分罰を受けただろう。母の取り乱しように村人の誰かがつぶやいた。そうだな。とりあえず落ち着いて。銀太ももうこれに懲りて盗みなんかしちゃいけないよ。お父さんとお母さん悲しませちゃダメだ。吉蔵が母親の肩をポンポンと叩きながら言った。五郎太は三郎の手にしがみつきながらその光景を見ていた。村人が一人、また一人と銀太の両親の肩をポンと叩きながらその場を離れていく中も、銀太は頬に手を当てたまま最後まで何も言わなかった。五郎太は三郎の手にしがみついたままそっと三郎の顔を見上げたが、三郎も何も言わずに銀太を見つめていた。やがて父親に促されて、母親と銀太は重い足を引きずるように静かに家へと帰っていった。
その日の夕刻、銀太の家へと三郎がやってきた。ちょいと銀太をお借りしてもいいかの。母親は疲れ切った顔で三郎の顔をちらりと見たが、もうどうでもいいと言わんばかりに無言で目をそらしながらうなずいた。それを見て三郎は銀太に外に出るよう手で合図した。銀太は黙ってそれに従った。家の外に出ると、三郎は少し歩こうかと言いながら、銀太の手を引いた。どこに行くんだろう。三郎に手を引かれて、後をついていきながら、頭の片隅でそう考えたが、すぐに銀の様子が心配で気持ちは焦っていた。すると、村の橋を通り過ぎて、川まで出たところで、三郎はくるっと銀太を振り返り、どこに隠していたのか、卵を2つ銀太に手渡した。わしが今渡せるものは、これくらいしかないがの。お前さんが何のために食べ物を欲しているのかはわからんが、銀太よ、お前さんが自分のためだけにこんな浅はかなことをする子供じゃないことは、わしはようわかっておる。三郎は銀太の視線に合わせるように少ししゃがんだ。何を守ろうとしているのかはわからんが、黙って持っていくのはもうやめなさい。お前さんが口下手なのは知っておるが、一言分けてくれと言えば、その時分けられるものがあれば分けられるて。三郎の目はとても優しかった。ごめんなさい。銀太はまだ赤い頬の痛みと三郎の思わぬ優しさが相まって、突如として腹の中に押し込めた感情がどっと溢れた。目から大粒の涙がボロボロ溢れ、小さな声で言った。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。何度も繰り返し謝りながら、拭っても拭っても涙は止まろうとはしなかった。その言葉、しかと受け止めた。三郎はにっこり笑って銀太の背中をさすった。それでも銀太は涙が止まらず、ついにはひいひいと言葉にならない声が漏れてきた。その様子を見て三郎は思った。とても子供らしく、こんなに普通の子だというのになぜみんなわからんのかのとかわいそうに思えてきた。銀太が泣き止むまで三郎は黙って銀太の肩を抱き、背中をずっとさすってやった。翌朝、銀太は急いで山へと向かった。三郎が分けてくれた卵を2つ大事に抱えながら、銀のもとにたどり着くと、銀は頭を上げる力もなく、尻尾を少し振った。ごめんよ、銀、ごめん。そう言って銀太は、卵を岩場でカシャリと割り、こぼれる卵を手のひらで受け止めて、銀の口元に運んでやった。銀はペロリと舐めて少しずつ食べた。少し元気が出たのか、銀は頭を上げて、この間食べ残していた干し肉をふんふん匂いを嗅いで、
少しだけかじった。銀太は嬉しくなって、同時に緊張が緩んだのか、少し泣きながら銀の頭を撫でてやった。すると銀はもう一つの卵を鼻でついて、銀太を見上げた。もう一つ食べるかい？銀太が聞くと、尻尾を振って銀が答えた。それから数週間が経った。しかし、銀はさほど大きくならず、まだ小狼のままだった。そして、なぜか怪我の治りも悪く、まだ歩くことができないでいた。銀太はどうしても食料がないときは三郎を頼ることもあったが、あれから少しして三郎は亡くなった。奇妙な人食いじじいの話を残して。銀太は三郎の言っていた人食いじじいの話はあまり信じていなかった。銀の世話に山に通っているが、未だそんな気配は感じない。人食いじじいの存在よりも、食料をどう調達するかの方が、よっぽどいつもの心配事だった。銀の存在が村の人たちに知られてしまえば殺される。山に入るのも人目につかぬようにするにはなかなか大変だった。ある時は野いちごを摘む五郎太と咲を見かけて慌てて隠れたりもしたが、今のところ銀の居場所を気づかれることはなかった。銀のもとへと行くのは決まって早朝だった。その日も夜も明けきらぬうちから銀太は山へ向かった。洞穴へたどり着く頃には背中から朝焼けの光を浴びた。銀太は銀の傷の治りが悪いことを気にしていた。あまり食料を調達できていない。そのために傷の治りが悪いのかと考えた。このまま銀が自分の力で生きていけなかったらどうしよう。銀太は道中見つけた木の実を銀の口元に置いてやった。いつもこんなんばっかでごめんな。銀太がつぶやくと、銀は不思議そうな目で銀太を見つめて、ペロリと銀太の手を舐めた。その時、銀の耳がピクピクと動き、朝焼けの方、一点を伺うように見つめた。銀太の心臓が跳ね上がった。誰か近くにいるのかも。そっと物音を立てないように、姿が見えないようにゆっくりと立ち上がり、あたりの様子を見に行った。すると、ほんの少し先で、銀太の母親と父親が銀太のことを探していた。まったくあの子、どうしてこんな朝早くから山なんかに。母親の声が聞こえてきた。まずい。銀太は傷に響かないようゆっくりと銀を抱きかかえ、茂みに身を隠すようにしながらその場を後にした。場所を変えないとすぐ見つかってしまう。見つかったら銀太は流行る鼓動を抑え、ゆっくりゆっくりと山の中を進んでいった。どうしよう。どこまで行けば。あまり奥まで行けば迷ってしまう。
そう思いながらも、なかなか隠れる場所が見当たらない。ぐずぐずしていたら、今にも見つかってしまいそうで怖かった。次第に辺りは薄暗くなり、なんだか同じところばかりを回っていることに気づいた。ここはどこだ？親は多分これ以上奥には来ないだろう。でもその前に自分が迷ったかもしれない。どうしよう。銀太はドキドキした。辺りは静かで何の音もしなくなった。銀を抱える腕が重い。少し休みたいところだったが、ここはなんだか落ち着かない。不安をかき消そうと抱えた銀をぎゅっと抱きしめた。すると突然、目の前に今にも崩れてしまいそうな小屋が現れたではないか。こんなところに小屋があるなんて、いや、さっきまでなかったぞ。どうして？銀太は三郎の言葉を思い出して、背筋にぞくりと冷たいものが走った。まさか、人食いじじい。そう思った途端、いつの間にか小屋の目の前まで来ていた。静かすぎる中で聞こえてくるのは自分の心臓の音と抱えた銀の心臓の音だけになった。銀太がどうしようと思っていると、銀太の意志とは別の何かが銀太の手を動かした。銀太はぎょっとして自分の手を見た。まるで操られたかのように、銀太の右手は腐った戸を叩いていた。木くずがパラパラと落ちた。銀太は自分の息が荒くなっていることに気づいた。ズズズーと戸がゆっくりと少しだけ開き、中からシワだらけの手が闇の中から浮かんできた。青白く干からびたかのような手だ。その手がゆっくりゆっくりと銀太を手招きしている。お入り。かすかにしわがれた声が聞こえた。銀太は逃げたい気持ちでいっぱいだったのに、そんな思いとは裏腹に、なぜか足は小屋の中に入ろうとしている。なんで、ダメだ。入っちゃダメだ。銀太の心の声に歯向かうように、銀太の足は一歩、また一歩と闇の中に踏み入れていった。家の中には今にも死んでしまいそうなほど年老いた老人が座っていた。すくい上げるように銀太を見上げている。銀太は老人の無のような眼差しに心をえぐり取られるような気がした。すると抱きかかえていた銀がクイーンと一声泣いた。銀太ははっとして狼の子を抱き直した。もう一度老人の方へ顔を向けると、
心臓が弾け飛ぶかのように驚いた。老人は銀太の顔のすぐ目の前に立っていた。いつの間に、僕、あなたは。銀太は何とか声を絞り出した。あなたは誰ですか？銀太は問いかけの答えがなんとなくわかっていた。そうだ、三郎さんが言っていた人食いじじい。わしが誰か気づいておるであろう。人食いじじいは静かに口を開いた。銀太は背筋に悪寒が走り、ブルブルっと震えた。お前さんは幸せか？銀太を食い入るように見つめ、人食いじじいは目を見開いた。心の中を品定めするかのように。銀太は恐怖と緊張のあまり、息をするのも忘れていた。何か答えなくちゃ食べられてしまうのだろうか。でも、なんて言えばいいのかわからない。自分が幸せかどうかなんて、銀太には考えたこともなかった。ただ漠然とどちらでもないような気がした。村の中でも寡黙な方で、誰かと楽しく笑い合うなんてこともほとんどなかった。理解されないことよりも、理解されるほど自分を前に出すということが苦手だった。それゆえに誤解されることもあった。しかし、銀太はだからといって恵まれていないとも思ってはいなかった。ただ不思議とこの狼の子にはありのままの自分でいられたし、何よりも初めて守りたいと思った存在だった。銀と出会ってからは、銀太の中に幸せに近い感情が芽生えたのも確かだった。しかし、それをどう言葉にすればいいのかを銀太は知らない。ただただ戸惑うことしかできなかった。何か言わなくてはいけないのだろうか。でも何を言えばいい？わからない。銀太の頭の中でパラパラと言葉の破片が飛び交う間、人食いじじいはずっと銀太をすくい上げるように見つめている。もしも僕が食われたら、銀はどうなってしまうんだろう。そう思った瞬間、なぜか母の顔が思い浮かんだ。もし僕が食われたら、母さんは泣いてくれるんだろうか。銀太の心の中で奥底に眠っていた小さな本音が一瞬だけ目を覚ました。再び銀がクインと泣いた。心の深淵に片足を入れていた銀太は、その声に思わず飛び上がり、たちまち震えた膝がバランスを崩し、尻餅をついてしまった。はっと見上げると、もう人食いじじいは銀太を見てはいなかった。そう言うと、人食いじじいはすっと右手で空をつかむと、
空っぽの右手に古びた錫杖がストーンと落ちてきた。銀太は目を丸くした。一体どこから降ってきたんだ。人食いじじいは錫杖を床にみたび叩き鳴らした。すると、今度は右手にあったはずのその錫杖は跡形もなく消え去ったのだった。何が起こるのだろうと銀を抱いたままビクビクしていた銀太を前に、人食いじじいは何事もなかったかのように静かに座り込んだ。二人が向き合ったまましばし沈黙の時が流れた。いや、あるいは時間が止まっていたのかもしれない。それからほんの少し時が動いたのだろうか。やっと変化が訪れた。人食いじじいが右手をスッと上げたかと思うと、戸口に向かって手招きを始めた。すると、操られるかのように、戸口がスススッと開いたではないか。暗闇に支配されていた人食いじじいの住処に、ほんの少し外の光が割り込んできた。戸口の隙間からひゅっと中に入ってきたのは、とてつもなく大きな犬だった。毛並みは少し泥に染まりゴワゴワとしている。思わず銀太がうわっと声を漏らすと、大きな犬のピーンと立った耳が銀太を向いた。何用か。犬が人食いじじいに問うた。犬が喋った。銀太は目の前に立つ巨大な犬がただの犬ではないことを瞬時に悟った。山犬よ。そこの小わっぱの腕におるやつが何者か知っておろう。人食いじじいがまるで試すかのように言うと、山犬と呼ばれた巨大な犬は銀太を見ることもなくこう答えた。銀狼族の子であろう。しかし、人間の匂いが染みついておるわ。山犬は牙をむいて喋り、どうやらご機嫌斜めな様子だった。気に食わんか、山犬よ。人食いじじいがそう言うと、山犬はふんと鼻を鳴らして、歯がゆそうに前足で何度も床をひっかいた。我をも利用するか、じじよ。山犬が答えた。銀太には山犬の答えがどういう意味なのか皆目わからなかったが、しかし山犬の瞳にどこか葛藤の影があることに気づいた。人食いじじいが無言のままに山犬を見つめていると、山犬はふーっと一つため息をついて逆立った毛を押さえて座り込んだ。確かに我ら山犬と銀狼族は同種にて一種。山犬には山犬の、銀狼には銀狼の誇りを持っているが、敵対しているわけではない。しかしじじよ、主が何を私に求めているのか、私がわからないとでも思っておるのか。銀を助けてくれるの？銀太が立ち上がっていった。もしかすると銀を助けてくれるかもしれない。そう思ったら
ついいても立ってもいられなくなってしまったのだ。わっ！山犬が銀太に向かって食らいつくように威嚇した。驚いた銀太は銀を抱きかかえたまま二度目の尻餅をついてしまった。あまりものことに銀太はガクガクと自分が震えていることに気づいた。小賢しき起きなよ。いな。企ても何も持たぬであろう。それがゆえに腹立たしい。山犬は銀太に牙を向けながら、次女を横目にブツブツとつぶやいた。そして一度下ろした腰を再び持ち上げて、銀太へと歩み寄った。銀太はぎゅっと強く銀を抱いた。小アッパ、お前が腕に抱くは銀狼族の子。この山々に集う月の加護を授かりし狼の一族にあり、お前たちにとっては妖怪だ。そして月の加護を受けたもう一つの種族がある。赤く染まった月から加護を受けた赤狼族。銀狼と赤狼は長年争いの最中に生きてきた。少し前、その大きな戦があったばかり。その時に群れからはぐれたのだろう。その子狼は銀狼族の長の子。やがては銀狼族を統率する身だ。山犬は再びふーっとため息をつくと、敵意を抑えて銀太の前に座った。我はこの辺りの山を統率する山犬である。銀狼族とは同種にて一種。おのおの種族に誇りを持ち、敵対することもない。いいだろう。群れに返すことを約束しよう。山犬はツンとした顔で横目に銀を見据えた。あ、銀、怪我してて、治りが悪くて、食べ物もろくなもの食べさせてやれなくて。銀太は口下手なりに一生懸命山犬に伝えようとしたが、言い切る前に山犬がかぶせるように言った。人間の世界と我々の世界では影響を受けるものが違う。銀狼族は先ほども言ったが、月の加護を授かりし一族だ。月の加護を一番受けられる一族の住処へと戻れば、傷も瞬く間に治り、体もすぐに成長しよう。銀太は山犬の言っていることはよく理解できなかったが、なんとなくこれだけは分かった。じゃあ、大丈夫ってこと？恐る恐る聞く銀太に、山犬は相変わらずツンとした顔で言った。当たり前だ。山犬の言葉に銀太は胸の奥で重くのしかかっていたものがすっと取れるような気がして安堵した。よかった。銀、よかったな。銀太の言葉がわかるのか、銀は我が身を抱きかかえる銀太の腕に頬ずりした。あなたが喋れるように、銀も？銀太はおずおずと聞いてみた。山犬がここに来てから頭の中でわずかに気になっていた。
銀も言葉がわかるような気がしていたからだ。いや、銀狼族は人語は喋らん。喋らん代わりに、一族の中では伝わる能力は優れている。人間にはわかりにくいだろうがな。しかし、人間の言葉はわかっている。山犬の返答に銀太は少しだけ残念だった。でも、自分の言葉は確実に銀には伝わっている。そう分かっただけでも、すごく嬉しいことだった。そのものは、私が責任を持って群れに返すと約束しよう。しかし、人間の匂いが染みつきすぎた。赤狼族との争いが再び始まれば、真っ先に狙われるだろう。匂いが消えるまでは、しばらくは私が預かろう。山犬は頭で銀にこっちへ来いと合図した。銀太はそっと山犬の足元に銀を寝かせた。すると山犬は銀の方に顔を向けたまま銀太をすくい上げるように視線だけが鋭く動いた。人間のわっぱよ。一つだけ忠告しておこう。お前も赤褐色の狼を見かけたら気をつけるがいい。奴らは赤い月が出る晩に一番力を持つ。そしてそんな赤い月の晩に奴らに噛まれると人間はたちまち狼のような人間となり赤狼族の支配下に下る。そして周りの人間を手当たり次第に傷つけ食い殺す。そうなってしまってはどんな力をもってしても治す術はない。赤い月の力が弱まればそのまま狂い死ぬ。そしてそんな奴らを食い止めるために銀狼族はある。山犬が銀太に言った。なんだか聞いたことあるような話だった。勝則が言っていた。狼に噛まれると気が狂い凶暴になり、最後は死ぬかもしれないって言っていたのも、なんだか似た話のようだ。しかし、銀太はその話にも興味はあったが、それ以上にあんなにツンツンしていたのに警告めいたことを銀太に言うあたり、おそらく山犬は本当は優しいんだろうなと思った。ツンツンしながらも銀のことも助けてくれる。でも銀がそんな大役を持った一族だったなんて。銀太はあまりに突然多くの情報が頭の中に入り乱れ、考えたいことがたくさんになってしまった。目まぐるしく銀太が考え込んでいると、いつの間にか人食いじじいは盆に湯飲みを一つ、そして皿を二つ乗せてきていた。茶でも飲め。そう言って銀太と山犬の間に盆を置いた。よく見ると奇妙な液体が漂っていた。蜂蜜のようにとろっとしているのに、色はなんだか薄黒く濁っていた。銀太は少しためらったものの、湯飲みを手に取り、口をつけた。奇妙な液体は口に入れても奇妙な舌触りで、どうにも飲み込むことができず、
そのまま湯飲みに戻した。よく見ると、山犬も銀も皿に入った茶と呼ばれる液体には一切口をつけなかった。人食いじじいの様子を伺っても、特に気にする様子もなかったので、銀太はそのまま後ろめたい気持ちはあったが、湯飲みを盆に戻した。人食いじじいは戸口の方を見て、来たか、と言って、山犬が来た時と同じように手招きをした。すると、開いたままになっていた戸口から、なんと今度は五郎太が転がり込んできた。来れた。じっちゃん、来られたよ。興奮気味に五郎太が言った。そして銀太を見つけて五郎太は驚いた。銀太、どうしてここに？五郎太こそ、どうして？銀太があっけに取られていると、人食いじじいが代わりに答えた。わしが呼んだ。人食いじじいは少し疲れた様子で言った。僕、この石が光っていたから何かあると思って急いで来たんだ。銀太を迎えに来いってことだったんだね。五郎太はそう言いながら気になるように山犬と銀をちらちらと見た。山犬はそれを不機嫌そうに鼻をふんと鳴らした。我らはもう行くぞ。そう言うと山犬は大きな尻尾で器用に銀の腹をつかみ背中に乗せた。銀は慌てる様子もなくおとなしく山犬の背中に乗った。銀太は慌てて駆け寄った。銀の鼻面を撫でて最後の別れを惜しんだ。早く元気になれよ。銀は嬉しそうに目を細めた。山犬は少しだけ待った後、さっそうと戸口から駆け出して行ってしまった。どういうことなの？五郎太は銀太に聞いた。なんて言ったらいいか。銀太がどう答えようか悩んでいると、人食いじじいが言った。わしは疲れておる。食われたくなければさっさと帰れ。そう言って、ほとんど手のつけられなかった茶を片付け始めた。五郎太と銀太は顔を見合わせて、とりあえず村に帰ることにした。村に帰るまでの道中は、口下手な銀太でも、五郎太に説明する時間は十分にある。銀太はどこから話そうかと考えながら、五郎太の後について、人食いじじいの家を後にした。